反復練習。日々の業務を迅速に実施できるよう、トレーニングは欠かせません。現場作業で一汗かいた後は、筋肉をほぐすかのように、今日のおさらいです。3歩進んで2歩下がる。ゆっくりでありますが、前へ進んでおります。